アドとビーズのコラボレーションが話題を呼んでいる。9月29日公開の映画、沈黙の艦隊の主題歌となるアドのディグニティは作曲を松本隆弘、作詞を稲葉浩二が担当しており、ビーズが日本のアーティストに楽曲提供を行うのはこれが初めてだ。予告編で聴ける箇所だけでもビーズらしい雄大なメロディーと強い言葉が耳に残り、アドの迫力ある歌声が響き渡っている。このようなコラボレーションは双方の持ち味を最大限に引き出す可能性を秘めており、近年も様々なタッグが実現している。本校では直近で話題を呼んだバンドのコラボ曲を紹介していきたい。MAN with a Mission と My Lit は、テレビアニメ、鬼滅の葉、刀鍛冶の里編の OP/ED テーマでコラボレーションが実現した。OP、絆の奇跡は和楽器を交えた実験的なラウドロックで、マイリットと東京田中、ジーン、ケン・ジョニーによる圧巻のトリプルボーカルが炸裂している。B メロでマイリットが持ち味である艶やかなロートーンを響かせた後、MAN with a Mission らしい爆発力のあるサビへとつながる興奮度は特に凄まじい。個性的な性質を強いメロディーとエモーショナルなサウンドによって高いクオリティで融合させ、それぞれの声の魅力を際立たせたコラボ曲だ。UVER World は BE。ファーストの SHUNTO を迎えた ENCORE AGAIN FEET SHUNTO FROM BE ファーストを発表。音数を絞ったダンサンブルなトラックにしなやかな SHUNTO のボーカルとスタイリッシュな TAKUYM 現代のボーカルが絡み合うジャンルレスなコラボ曲だ。また SHUNTO は自身の歌唱パートで作詞も担当。何度でも挑み続ける精神を綴った TAKUYM 現代に負けないたくましい言葉を歌い上げている。バンドとボーイズグループという枠に止まらない創造性に富むアーティスト同士だからこそ、互いの新たな強みを引き出した一曲と言える。アレグザンドロースは、事務所の後輩であるワッツと共に、バニラスカイ、フィート、ワッツを7月21日にリリースした。アレグザンドロースには珍しくローファイな質感が強く、ワッツらしいヒップホップライクなアプローチも新鮮な印象を与えている。ワッツならではの音韻が、アレグザンドロースの軽やかなラフさを引き出し、アレグザンドロースのバンドサウンドがワッツ一人だけでは不可能な生々しいグルーヴを作り出す。まさに理想的な相乗効果が起きた楽曲だ。創作面での刺激を双方にもたらしたことは間違いなく、今後の双方の楽曲への影響も楽しみになる。ラッドウィンプスはラッパーの ZORN を迎え、J リーグ開幕30周年記念アンセムとして、大団円、フィート、ZORN をリリース。不穏なサウンドで湧き起こる闘志を描いた楽曲で、共に独自の存在感でシーンを歩んできた2組ならではの熱がこもっている。心を見つめ、成果に自分を鼓舞する野田洋次郎の言葉と、猛烈なライムによる泥臭いセルフボースティングが心をたぎらせる ZORN のリリックが交錯し、市場の興奮をもたらす。ロックとヒップホップのエネルギーを一曲入魂し合う、それぞれの生き様がぶつかり合ったコラボレーションだ。ノンが6月にリリースした、ビューティフルスターズは作詞作曲を後藤成文、アジアン KUNG、FU ジェネレーションが、演奏をアジアン KUNG、FU ジェネレーションのメンバーが担当したコラボ曲である。アジカンらしい太いギターサウンドが、ノンの弾けるような歌声を支えており、彼女の力強くポップな表現を引き出している。ノンの歩みをエンパワメントするような歌詞も楽曲全体にポジティブなエネルギーを通わせ、MV ではいつになくユーモラスに振る舞うアジカンメンバーを見ることもできる。コラボによって思いがけない一面が引き出された恒例と言えるだろう。長いキャリアを持つバンドも豊かな音楽表現のために様々なコラボレーションを行うようになった昨今。ビーズが、アドという憑依系ボーカリストのためにどんな楽曲を作り、どんな魅力を引き出し合うのか、今からフルサイズで聴けることが楽しみでならない。